中原聡太です。今回はですね、中京圏で唯一の寄席、大須演芸場に来ております。今回はここであるプログラムが行われるということなので、早速見に行きましょう。後半ワークショップタイムに行こうかなというふうに思います。皆さんにね、入場の時に、お扇子と手拭いの方を渡したと思います。このね、手拭いがいろんなものに変化していったりします。これぐらいのね、大きさだとこうやって持って開いて読む。でこれで本を読む仕草になります。視線ね、目線でこう縦に動かせば、めくる仕草なんかをすれば、これも落語の中では本に見えるわけです。扇子はお箸とか鉛筆とか筆とか表すときに、だいたいこの細い方が下になります。みんな、つーちゃんがさっきお蕎麦食べましたね。ちょっとそれやってみよう。これね、口で割る、こうやって。そう、江戸っぽくする。で、そしたら熱いお蕎麦だから冷まします。いい？冷ます。ね。はい、ここからね、口の中に放り込んでから、むせてる。おつゆもさ、やっぱ飲むから、この辺りに縁があるなっていうのを想像しながら口を当てて飲むって。大丈夫、かぶっちゃってる、これね、大丈夫ね、ちょっとだけ飲んで。 OKOK、うん、みんなできました。いいいい、前の4人のどの仕草を見て何だと思ったかというのを手も挙げて発表してもらいます。ではお題をお願いします。みんなには内緒です。一番上でパカーンって開くの見て、わかりました。色がちょっと暗い色なんで、派手に投げるっていうところを意識しました。うん、ありがとうございます。お願いします。削ってるところが本当にもうかき氷の本当にそっくりで分かりました。ありがとうございます。勢いよくかき込んで、頭が痛くなるっていうところを誰かに引っかかるといいなと思ってそこを表現しました。やっぱこう落語の醍醐味ってやっぱ同じお話、さっき鶴子さんの話でもあったんですけど、同じ演目やってもこうやる人によって全然表現の仕方違ったりとか、アドリブ入れるところが違ったりとか、そういうところをみんなこういろいろ頭悩ませてやってるところだと思うんですけど、そういうのもこう学生の皆さんでもこう一つ表現するのにも他の人と違うやり方やってみようとか、より伝わりやすいようにこうジェスチャー加えてみたりとかっていうのが見られてすごい面白いですね。まずはちょっと鶴子さんの演目を見てみて、みんなどうだったかなっていうのを、落語を見て動きとか、あとはジェスチャーで話の内容とか分かりましたか？ちなみに今日落語初めてだったよって人、楽しかったよ。みんな
雪が降るのって音で表すとどんな風に自分の国にないです。ないです。あ、降らない。降らない。そうかそうか。シンシン。シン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 。セミの音どう表現する？ミーミーみたいな。ミーミーミー。文化が違ったら伝わらないこととか、音がなければ伝わらないこととか、いろいろあると思って、花火、日本では結構夏祭りとかで上がるから、夏のイメージだと思うんだけど、他の国では季節ではなくてもなんかイベントみたいな感じで外国の人たちがこの音どう思うかっていう話をしました。リンミンやチリチリンなど、まあリンミンはセミの鳴き声で、あの夏のイメージがすごい大きいっていう。プール、スイカ、アイスクリーム、マンゴーとかは夏みたいな感じがして、やっぱり どこでもあの みんな、夏みたいな感じがするって答えてくれました。僕ら B チームは季節だったり音だったりの日本と海外の違いっていうのを、まあ、話し合っていきました。雪の音は、日本ではシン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 、で海外だと、私たちの国には雪がないので、日本に来た時に初めて見ました。ありがとうございます。はい、じゃあ C グループはまず花火について考えました。花火は日本では夏のイメージがあるっていう話が一番最初に出たんですけど、パキスタンではお祝い事の時に花火をやったりするっていうことで、ネパールではお祭りの時に花火をやったりするっていうお話を聞きました。個人として、あの失恋ソングに出てきたりとか、そういうちょっと切ないイメージだったりとかもあるので、そうやって幸せなイメージがいっぱいあるっていうのはちょっと意外だなと思いました。あの音でね、確かに共通するものってもしかしたらなかなかないかもしれないんだけど、落語とかって、ね、みんなが自由に想像できるってところがあるので、なんかこう世界共通でもしかしたら楽しむことができるんじゃないかなって、私も今日南前でやらせてもらってそう感じることができました。一番最初であれへーってやった時にそれは私の国でもそうやってます。ダジャレみたいなのが、はい、そうなんだね。鶴子さん、今日は本当にありがとうございました、はい、ありがとうございました。こちらこそ。実際に僕もあの感想を聞いてて、うん、海外の方でもこういうトンチっていうのはあるというか、うん、こうダジャレみたいなのあるっていうのをおっしゃってたので、こう日本の落語っていうのは世界に通用するんじゃないかなっていうのを、うん、今回改めて感じました、うん、いや嬉しいです。ギャップを感じたっていうのはどういうところですか？なんか雪がスースヒューヒューヒューって音するとか、あとセミがスースあれもびっくりいろんな海外の方とか触れ合ってみていかがでしたか？世界って広いんだなもういろんな人がいるんだなと思いました。どういうところでこうギャップを感じました？花火で冬にイメージがあるのと、日本の人はなんか夏にイメージがあるっていうので、あそこでなんかやっぱり海外の文化がちゃんとそこにあって、そういう人がいるんだなっていうふうに感じました。